ハロー YouTube、 モテてますか？アラフォー男子ロスジェネの皆さん、ロスジェネ私がね、今恋愛相談また来ました。ありがとうございます。久保さんはお金目当てに来る女性のことをどう思われますか？私は男は女の ATM じゃねえと思うのですが、久保さんは女性に貢いでいた時期もあったと動画で聞いたのですが、悔しかったり惨めだったりはしなかったのでしょうか、ということで、随分言いにくいことを言ってくれる方がいるもんですけども、はい、私その通りでございます。そうですね、大学生の頃と大学を出て1年ぐらいですかね、その頃ちょっと20歳前後から22、3歳ぐらいまでの間は結構ね、貢いでましたね。まあ当時大学生だった私は、まあ女性にね、おごったりプレゼントするのは当たり前だと思ってましたんで、そのためのバイトをしました。いわゆるね、貢ぐくんの生き残りって感じですよね。便利くんとかアッシーくん、それすべて私やっていました。それがね、私のね、20代のスタートでしたね。それから時は過ぎて30代、私もね、人並みにキャバクラ通いをする経営者になりました。もちろんお金が全然稼げてなかった時にキャバクラ通いをしておりました。それこそね、行かない日はないという感じでね、それは会社の借金も膨らむよって感じですよね。で、キャバクラに行ってナンバーワンの子を指名する、もしくは全く人気がない子を指名するって感じですね。で、私の知り合いにね、そのキャバクラのオーナーがいて、何店舗も経営してるんですけども、で、彼がね、私の店によく麻雀に来てくれたところもあって、そっからね、ちょっと飲み行こうやみたいな感じで、まあキャバクラ通いになったということなんですよね。で、まあね、私に当ててくれるんで、オーナー通じて結構そのなかなかいい子、私のタイプの子ばっかりが当てられまして、まあでもね、がっぽりとお金がかかるわけですよ。当然ですよね、キャバクラっていうのはお金を稼ぎに来てるわけなんで、別に恋愛しに来てるわけじゃないですからね。で、大体20歳前後の女性ね、18から21、22までの女性が入れ替わり立ち替わり、私の指名を受けて、時には2名3名同時に場内指名みたいなことがあったりとかしてね、女性同士で私の売り上げを取り合ったりして、目の前でバトルをされたこともあったりとかねしょうがないから同時指名するみたいなこともあったり、平等にボトル入れてあげたりとか、いくらだってもお金が足んないやって感じだったんですけども、でも楽しかったですよ。私思うんですけど、男子たるものをそのね、たかられたぐらいでね、せこせこするなと思うんですよ。お金もない私がそう思ってたんですよ。だから女性が求められるものを与えられてなんぼだと思ってたんでね、やっぱり女性と付き合うと思えばですよ。で、女性と付き合う気がないんだったら、それは男女同権を振りかざしてね、それこそ50-50でもいいと思うんですけども、まあいわゆるね、惚れた弱みと言いますかね、男っていうのは女性になんぼかね、かしずくというか、なびくような存在だと思うんですよ、私はね。だからこそ強くあると思うんですよね。で、女性にはどこまでもエスコート、どこまでもゴージャスをプレゼント、驚きをプレゼントみたいな感じで男が鍛えられていくのかなっていうところもありましたんでね、私の場合は身にもならなかったんですけども、でね、結局男の金っていうのは一つの特徴でしかないんですよ。一つの特徴ですよ。例えばね、顔がいい、金はないけど顔がいいでモテる人もいますし、筋肉ムキムキで魅力的だって人もいますし、リーダーシップってのもあるし、賢いってのもあります。いろんな要素の中でお金っていうものに惹かれる人がいても当然なんですよ。で、逆に言うとね、じゃあお金っていう魅力を失ったらお前には何が残るんだって言われた時に、何もなければ男性としてもモテるためにお金を使うしかないと思うんですよね。だってお金がなくてもモテるんだったら、恋愛がうまくいくんだったら、それでいいわけなんですよ。そうならないから、お金目当てに来る女性が来るんじゃないですかね。で、お金もなかったら女性は去っていくんですよ。で、女性もね、不幸になりたくて男性を選ぶわけじゃないんですよ。やっぱ男性と一緒に楽しみたいし、男性に、まあね、依存するっていうかね、依頼するところもあると思うんですよ。それこそね、共働き世代なんで、恋愛も割り勘、結婚も割り勘っていう風な女性は、まあ逆にいないんじゃないかと思いますし、そんな扱いされたら男性としてもちょっとかっこ悪くないですと思うんですよ、私はね。デートに誘ったり、クリスマスとか誕生日にね、素敵なデートコースこうね、エスコートしたところで割り勘ねって女性の方から言われたらなんか惚れますか、それでと思うんですよ。いや、太っ腹でね、なんかその財布の中は空っぽでも、無理して払うところに男の美学があるし、その無理してるところが自分の力をね、ちょっとの背伸びが本当の力をつけてくれると思うんですよ。だから私は一晩で5万7万とキャバクラに使いましたよ。オープンラストって言って、オープンからラストまでいたこともあります。やっぱりそういう時はね、40万とか支払いを一晩で超えますよ。だから稼がないとなと思って、
こっち片っぽで昼の世界ではね、むちゃくちゃこうやるわけですよ。頑張って仕事をすると、人を雇って経営者をすると、で月の利材を何十万というようなね、生むようなところまで来るわけですよ。でも使う量が何百万なんで追いつかないってだけなんですよ。でもやっぱりね、私ね、借金がどんどんできたっていうお話してますけども、多分借金のできない人、できてない人ね、例えばお給料月に3万でやってる人がいるとするじゃないですか。で私は月に3万じゃない、1日3万でも足りないような暮らしですからね、当時。それは借金膨らんでもしょうがないんですよ、私がもうそういうふうにめちゃくちゃな使い方したんで。で、今回いただいたあのメールに、ね、改めてお答えすると思うと、女性、金目当てに来る女性っていうのは男性の一つの魅力に対して来てるだけなんで、別に何とも思わないですよ。それよりも目的が分かってればそっちの方がやりやすいと思うんですよね。お金目当ていいじゃないですか。お金目当てに来ていただくってことは、自分が稼げる人間っていうふうにね、狩りの上手な 男として認められてるわけですから、誇らしいことだと思います。で逆にそのここね書いてます、私は男の、男は女の ATM じゃねえって思うんだったら、じゃあお金じゃない何の特徴によって女性を攻略するつもりなんだろうなと思うんですよ、ね、お金言われて悔しいんでしょ。ってことはお金以外の特徴を全然見てくれてないっていうか、ないと思われてるんですよ、そういうことじゃないかなと思いますね。ちょっとね、あの気悪くしたらすいませんけども。で女性に貢いでいた時期もありましたけど、喜びで貢いでたんですよ。だって自分のあのプレゼントした服や靴で女性が綺麗になっていくのを見るのは、美しいのを見るのはね、あるじゃないですか、嫌なことじゃないですよね、で自分のプレゼントした、まあ、金銭でもいいですよ、お金によってね、その女性が今までできなかったことができる、いいじゃないですか。たとえそれが自分の方に振り向かなくても、別の人と惚れたりにしても、その自分の好きな人が幸せになるんだったら、別に自分の手によらなくても私はいいと思っていたんですよね、当時はね。まあ今はね、独占欲がありますんで、奥さんは俺が幸せにするみたいなね気持ちありますけども、心の底にね。でもやっぱり当時はね、あの目の前の自分の大好きな人が幸せを感じるんだったら、あのまあ何ですかね、お返しがなくてもいいと思ってたんですよね、それに尽きると思うんですよ、いやひょっとしたら自分の力で幸せにできなくても結果幸せになってるんだったら、それでいいなというふうな気持ちなんですよね、だから悔しかったり惨めだったりときは全くないですよね。いやそういうふうに思わないといけないのかって逆に今考えちゃうんですよね。思わないですね。だって自分の好きな人が楽しかったり嬉しかったり幸せを感じるわけでしょ。言うことないじゃないですか。自分がどんなに惨めな目にあっても好きな人がそうなるんだったらいいんじゃないですかね。もっといいのは自分も良くなって相手も良くなること、これは間違いないですよ。でもせめて目の前の好きな女性が幸せになることをね、男は望むと思うんですよ。だから男性は女性を守るために死ぬこともできたと思うんですけどもね、そうでもないんですかね今はね。ちょっと電気消えちゃった。それじゃあいってらっしゃい。